ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ魔理沙。どうした霊夢？恐竜がもしいたら私たちってどうなっていたのかな？ひとたまりもなかっただろうね。やっぱりそうだよね。隕石によって氷河期が来ていなかったら生きていたんじゃないかな。怖い怖い。恐竜様々だね。ただ、そんな恐竜に待ったをかけて逆に捕食していたとされる生き物も中にはいるんだぜ。え、そうなの？例えばどんなの？せかすなよ。そしたら今回は恐竜すら捕食していた古代の生き物6選を紹介するぜ。やったやったー。それでは、ゆっくりしていってね。まずはこの子を見てくれ。カエルかな？カエルなんかが恐竜を捕食していたの？そうだぜ。この子は日常で見かけるカエルなんかの数百倍強いんだぜ。約6500から7000万年前の白亜紀後期、マダガスカル島に生息していたらしいが、現在ではすでに絶滅しているんだ。そしたら、順に何が強いのか紹介していくぜ。ベールゼブホ学名ビールゼバホアンピンガとちょっとカエルとは思えない名前を付けられたこの子は、別名、悪魔のカエルと呼ばれているんだ。どんなところが悪魔なの？原生の5年種である南アメリカのツノガエルと同じように気が短く攻撃的だったと推測されていて、ツノガエルは待ち伏せ型の捕食動物であり、目の前を通りがかったほとんど全ての動物に食らいつく性質があるという。誰しもがみんな敵なんだね。非常に厄介な生物だよな。そして古代に生息していたこの子はその大きな口と強靭な顎を使って、トカゲや小型の脊椎動物のほか、卵から孵化したばかりの恐竜の幼体をも捕食していたそうだぜ。なんと、強くなる前に食べちゃえば恐竜も怖くないからってことなんだね。そんなこの子を科学者が新種として発表したのは、最初の化石が発見されてから10年以上経った2008年2月のことだったんだ。学名のビールゼバフォは、ギリシャ語で悪魔を意味するビールゼバブとラテン語で、ヒキガエルを意味するバフォを組み合わせた混声語で名付けたんだ。かっこいい響きにしたくてこの名前にしたんじゃなくてちゃんと意味があったんだね。もちろんそうだとも。ちなみに学名の続きにある、アンピンガは装甲を意味し、盾のように見える頭部の突起部分を表現しているんだ。へえ、そうなんだ。こちらもちゃんと意味があるんだね。ちなみにここでちょっと面白い豆知識を披露させてもらうぜ。おお。この子の現世の子孫であるツノガエルは、その丸みのある体と特大の口が、昔のテレビゲームパックマンのキャラクターに似ていることから、パックマンガエルと呼ばれることもあるんだぜ。そうなんだ、恐ろしい話題の間になんだかほっこりする豆知識を聞けてよかったよ。さて、この子、名前や凶暴な性格というのはわかったけども、それだけじゃ恐竜に勝てないよね。まあ、アリとかが凶暴だったとしても人間からしたら怖くないからね。無論、恐竜もだろうけど、恐竜も食べてしまっていたというその理由は、大きさにあるんだぜ。この子、断片的な化石から推測される大きさがなんと41センチという、カエルとしては規格外の大きさを誇っているんだぜ。さらに推定体重はなんと 4.5 キロに達する。なんと、41センチのカエルなんていたらおったまげて転んでしまいそうだね。びっくりでしょ。もっとわかりやすく言えば、原生種である大きなカエルといえば、ウシガエルという種があるだろう。そのウシガエルの大きさは、18センチほどであるから、この子は、その 2.3 倍近い大きさになるというわけだぜ。ひえ。失礼だけど気持ち悪い。さらにさらに、現在の地球で最大のカエルはアフリカに生息するゴライアスガエルという種のカエルがいるのだが、その大きさは32センチほどなんだ。つまりこの子は、現世最大のカエルすら大きく上回る体の持ち主というわけだ。そんだけ大きかったら恐竜にももしかしたら勝てるかもしれないね。そうだな。ちなみにウシガエルやゴライアスガエルが、それぞれ18センチ32センチというサイズであることを紹介したが、これは口先から尻先までの大きさなんだ。ゴライアスガエルが足を伸ばした時の大きさについては全体で80センチになるそうだ。原生種でもそんな大きくなるのか。恐ろしいよな。この子の足を伸ばした時のサイズは記録としては残っていないものの、原生種よりでかいこの子ならといった感じだな。カエルと言っていいのかこの子。続いてこの子の捕食スタイルについて言及していこう。凶暴な性格でありとあらゆる生物を食べていたんじゃないの？それはもちろんそうなんだけど、意外と捕食の時はクレーバーに食べていたようだ。この頭蓋骨を見てくれ。頭がやたら大きいね。いいところに気がついたな。この子の頭はかなり大きく、それにより口はかなり大きく開けることが可能で、獲物を待ち伏せしてその身体以上の獲物を捕食していたんじゃないかと専門家の間で言われているぜ。カエルってそんな大きな口を開けて物を食べるイメージがなかったんだけど、この子のせいで覆されそうだ。この子が規格外なんだよ。
この後言及する内容に近い部分があるんだけど、原生のカエルのほとんどは、それほど光合力が強くないし、昆虫などを捕食する際には、長い舌で巻き取って丸飲みしてしまうことが多いんだよ。そもそも噛みちぎるっていう概念がカエルにはあまりないんだね。前の話でちょっと話題に出した光合力について説明していくぜ。カエルは長い舌を使って捕食するのが一般的だって話だよね。そうそう。現代の話から推測していくと、南米に原生するツノガエルは、他の種類のカエルよりも強い光合力を持っているんだぜ。ほうほう。そして南米のツノガエルとマダガスカル島のベールゼブホの共通祖先には、強いつながりがあるのではないかと言われているから、ベールゼブホの光合力もかなりのものだったのではないかという論調になるんだぜ。確実ではないけど、祖先関係からこの子もそうなのではないか、ということなんだね。そういうことだ。具体的にどのくらい強かったのかという部分だが、原生ツノガエル頭部の幅が約 4.5 センチで力を測ってみたところ、最大で 32.9 ニュートンの光合力を記録したんだ。イメージが湧かないな。この結果をもとにベールゼブホの頭部の幅10センチから 15.4 センチと身体のサイズに換算すると、最大で 2200 ニュートンまで可能な光合力を持っていたのではないかと推測されるそうだ。恐ろしいカエルだな。まさに悪魔と呼ぶのにふさわしいね。この子はマダガスカル島で発見されたことを冒頭で話したと思うが、これによってある問題が発生するんだ。え、なんだろう。それは、地理的な面で発生するんだぜ。それはマダガスカルと南アメリカは実は陸続きだったのでは?というものだ。アフリカとアメリカがってことかな?そうそう。この子の原生の5原種は、地球の反対側にあたる南アメリカ大陸だけに生息しているんだ。そこから、これらの大陸は6500万から7000万年前ぐらいまでは陸続きだったということも考えられるというわけだ。あやや、生き物を売っていたら地形までもしかしたら定説通りではないのでは?という議論になったんだね。そういうことだ。いろいろな説明をここまでしてきたけれど、この子のいろいろな部分を加味した上で、恐竜からしたら小さいこの子でも恐竜を捕食していたのでは、という結論になるわけなんだぜ。全然ありえそうだね。凶暴な性格ならなおさらだ。さて、ベールゼブホから離れて、続いてはヘビだ。一見普通のヘビのように見えるけど、この子はサナジェインディクスという種類のヘビで、この写真は実は化石を元に再現された実物大模型なんだ。模型だったの?すごいね。そうだぜ。ヘビが竜脚類の恐竜を襲う瞬間の化石を再現したもので、太古のヘビが恐竜を食べていたことを示す初めての確実な証拠らしい。世界初なんだね。6700万年前のある嵐の日、体長およそ50センチの恐竜の子供が卵の殻から出ようともがいているのを見つけ、この子は巣に入り込んだ。ほうほう。ただ、この話は結局、土砂が崩れたことでヘビも恐竜も窒息死したそうなんだが、このようにヘビが赤ちゃんの恐竜を食べていたという証拠になるというわけだ。化石からいろんな情報を得ることができるんだね。驚きだよ。ボアカに属するヘビやアナコンダなど大きな口を持つ原生種のヘビは、顎の関節が頭骨よりもかなり後ろ側にあり、非常に大きく口を開くことができるため、大型の獲物も食べることができるんだ。それでそれで?ただ、この子は、それほど大きく開くことはできないんだ。顎の関節が頭骨の最後部よりも前にあるためだ。ラテン語で古風な口の開け方をするインドのヘビという意味のサネエインディクスという名前は、この大きく開かない口から付けられたんだ。特殊な形状をしたヘビなんだね。ただ、口は開かなくても体が大きかったこの子は、それだけで赤ちゃんの恐竜を食べることができたんだそうだ。だから、アナコンダなどの大きな口を持っていたら、もっと的な死だったのではないか?という推測をされているぜ。ちょっとだけ身体的能力が足りなかったんだね。それ以外にも、獲物を逃さないために上顎と下顎を独立して動かすことができる能力を持っていたり、卵を締め付けて殻を破って中の恐竜を取り出すこともできたのではないかと言われているぜ。推測とはいえここまで来るとほぼ確実にこの子は恐竜を食べていた、ということなんだね。続いて紹介するのが、哺乳類のこの子だぜ。なんだかネズミとハムスターの中間のような種類なのかな?見たことがないものだね。この種はレペノマムスという種で、哺乳類なんだ。この子の胃の化石から、小さな恐竜の骨が入っていたことが確認されたんだぜ。1億3000万年前の哺乳類が小型恐竜を餌にしていたことを示す初めての証拠になった。哺乳類が恐竜に勝つことができていたってことか。これは驚きだね。そうだよ。恐竜を襲うなってもってのほか、
哺乳類のサイズはシマリス程度しかなくて、恐竜の影に怯えていたというのが定説だったんだぜ。まさに下克上だね。そんな怪鳥をやってのけたのがこの子で、この系統を受け継ぐ種は現存しない。さらにこれまではその頭蓋骨の一部が発見されているだけだったんだ。謎が多い子だったんだね。発掘された化石はずんぐりとした身体と大きな歯を持ち、体長は60センチ弱で、体重はおそらく7キロほどだったそうだ。そして、その身体の左側、肋骨の下の胃があったあたりに、噛み砕かれた幼い恐竜の骨が残っていたそうだ。論より証拠、今回初めてちゃんと食べた跡が見つかったんだね。それ以外にも同じ種の化石が見つかっていて、もう一つは同じクレペノマムス属だけど、一つ目のものに比べてかなり大型で、体長は90センチ以上、体重も13キロ以上あったようだ。この時代の哺乳類にしては破格の大きさだね。そうだったみたいだぜ。今知られている290種類の初期の哺乳動物の大半より20倍も重い、マジででかい種類だったようだ。哺乳類のスターだったんだ。そんな2種の小さい方をレペノマムスロブスプス、そして大きい方をレペノマムスギガンティクスと名付けたそうだ。続いてワニのこの子を見てみよう。ワニくらいだったらなんか恐竜にも勝てそうだけど。まあ確かにな。今まで紹介した中では一番可能性があると言ったらそうかもしれない。アメリカからメキシコ北部にまたがる地域に生息していた史上最大級のワニであるこの子は、デイノスクス学名デイノサキャスと呼ばれ、ラテン語で恐ろしいワニという意味があるぜ。その大きさは、なんと10メートル以上あったそうだぜ。それだけ大きかったら恐竜を食べていてもなんら不思議じゃないね。この子の生態は、粉石クソの化石と獲物の骨に残された特徴的な歯型から明らかになっていて、自身とほぼ同じ大きさの恐竜も捕食していたことが粉石から判明しているぜ。それどころか、この子は生息地の食物連鎖の頂点に君臨していた可能性もあるそうだ。じゃあもう最強生物じゃん。そういうことだ。ウミガメなどを食べていただけでなく、サメの歯なども粉石から見つかっていて、さらに、ティラノサウルスの骨からこの子の歯型が見つかっているそうだ。じゃあ確実に恐竜と戦っていたのは間違いないんだね。そういうことだ。だから、恐竜がこの子に負けて食べられてしまっている可能性も大いにあり得るということなんだぜ。今までと違って大人の恐竜とも肉薄した戦いを繰り広げていたんだね。最後に紹介するのも、ワニだぜ。この子はコンフラクトスクスサウロクトノスというワニで、オーストラリア北東部にある9500万年前の地層から、その生涯の最後に恐竜を食って命を落としたらしき古代ワニの化石が発見されているんだ。オーストラリアでもワニ対恐竜が繰り広げられていたんだね。この時代はとんでもなかったんだぜ。この子の化石は、これがきっかけで初めて恐竜とワニが戦っていたことが証明されたんだぜ。そうだったんだ。なんならこの子自体もここで初めて発見された新種のワニで、壊れた恐竜殺しという意味から、この名前が付けられたんだぜ。それがつい10年ほど前の2010年。ニューカマーなワニだね。この化石から食べられた恐竜は鳥脚類のものかと推測されていて、この子は恐竜を中心に食べていたわけではなかったものの、見境なく恐竜でも食べられる生き物は食べていたと推測されるそうだぜ。弱気を助け強気をくじくワニなんていないよねそりゃ。この化石のこの子は 2.5 メートルと小さめのサイズではあったが、捕食していた恐竜も 1.7 メートルもあったことからこの子も同じくらいのサイズであれば、容赦なく襲いかかっていたということだね。本当に怖いね。こんな生き物と同じ時代に生まれてこなくてよかったと心底思うよ。今回の解説どうだった？恐竜ってその時代の頂点に君臨しているものだと思っていたけど、中には頑張ってその生態系を壊そうとしている生物がいたこともよくわかったよ。確かに、実は分かっていないだけで恐竜より強い生物も存在したのかもしれないな。私たちは現実ではなく化石の情報からしか過去を推測できないからね。ということで恐竜すら捕食していた古代の生き物6選を終わりにするぜ。最後までご視聴ありがとうございました。